トマトが切れなくなった元々の目に見えるぐらいの歯がゆだとちょっとそれはやりすぎかな。そうだよね。とかで、この辺も注意していただきたい。こんにちは。貝印の切れ味チャンネル、いつもご覧いただきましてありがとうございます。今日は私の会社の仲間辻次長に来てもらってますので、今日はちょっと辻さんメインでやってもらおうかなと。テーマどうしましょう。テーマはそうですね、研ぎというものに対して包丁を切れないといけません。今回は包丁を、長持ちさせるためのサイン3選。なるほど。はい。とお伝えしたい。わかりました。お願いします。はい。1つ目、どのタイミングで研ぎ直せばいいのか。要は切れなくなるタイミングです。私が考えるに、トマトが切れなくなった。なるほど。例えばトマトの皮の上でこう包丁滑ってあるあるありますよね。そういう時はもう完全にもう研ぎ直しのサインが出てます。よく聞かれますね。いつ研いだらいいの？いつ研いだらいいのって。なのでそういうところで一つお伝えすることは、もう単純明快にトマトが切れなくなったら研いでください。なるほどね。で2つ目。2つ目はどこまで研げばいいか。砥石とかのデモとかやってるとよく聞かれるね。我々歯が入りが出るまでよく言うんですけど、歯が入りもいろんな歯が入りがありますなのでその歯が入りは出せばいいっていうものではなくて、出れば出るほど要は包丁が削られていくので、出しすぎると、要はこの包丁ありますよね、身幅この刃先側を削っていくので、こっちを削っていくので目に見えるぐらいの歯が入りだとちょっとそれはやりすぎかな。そうだよね。でお伝えしたいのは、研ぎ進めていくうちに歯が入りが出てきます。歯が入りを目視でも見えるぐらいだともうやりすぎです。やりすぎですね。なので触ってちょっとなんか引っかかるかなと。我々はよく言うのは髪の毛一本ね、よくやりますね。とか指のね第二関節の腹2本ぐらいでよくお伝えするんですけど、この辺りでこうちょっと平行にねやると分かりにくいので、ちょっとこうなでる感じでやるという形で、この顎と言われる部分から引き先と言われる部分に対して全部こう順番に確認していただいて、それが髪の毛1本分ぐらいの引っかかりが出るのがちょうどいい研ぎ方かな。研ぎすぎちゃうとさ、どんどんちっちゃくなって使いづらくなっちゃうよね。もったいないよね、いい包丁ね。この身幅というんですけど、身幅がどんどん狭くなっていって、極端な話削っていくので、できるだけ最小限にとどめておきたいっていうのが包丁を長く使うポイントになるかなと思います。もったいないのでちょっとで結構ですという話ね。じゃあ3つ目のポイント。3つ目のポイントは、やっぱり研ぎ上がってさあ料理しようというところで、実際にまな板の上で食材を切りますよね。この時の注意点として、よく切れるので先はまな板に当然当たります。だけどあんまりこう力強く音が出るぐらいやっちゃうと、やっぱり木製のまな板といえども、やっぱプラスチック製もそうなんですけど硬いので、やっぱり包丁の丸々速度が速くなる。この辺も注意していただきたい。丸々原因になってしまう。であともう一つ、切り終わりました。そうだね。これ悲しくなるよね。これよくやりますよね。その人の道具なんで好きにしてよって話なんだけど、研いだ人間としてはちょっと悲しくなるし、使いやすい使っていただきたいんですけど、ちょっとこれはちょっとやっぱり歯を痛める原因になってくるので、ちょっとやっぱりやめていただきたいかなと思います。まずは研ぐ時のタイミングを見る、それから研いでる時にどこまでやればいいか、で研ぎ終わってから使った時にどうやって使うといいのか、その3つね、ポイントかなと私目線でなるほど話させていただきます。今回も切れ味チャンネルご覧いただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。この番組が良かったなとか思う方でしたら、グッドボタン、あとは高評価、その他もろもろコメント、チャンネル登録忘れてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
ではまた見てね